皆さんこんばんは、モナリザクロームでございます。いつもご視聴いただき誠にありがとうございます。さて皆さん、モナリザクロームこのチャンネルの登録者数が3500人に達しました。ありがとうございます。これはひとえに皆様方のおかげでございます。チャンネル登録をしてくださった皆様、いつもいいねボタンを押してくださる皆様、コメントを書いてくださる皆様方にこの場をお借りしてお礼申し上げます。ありがとうございました。このチャンネルは紆余曲折しながら今日に至っています。特にアメリカ大統領選についての動画をアップロードしたところ、一夜にして1500人以上の方が登録をされました。ツイッターを見ると至るところに私が出てるんですよ。いやびっくりしましたね。その後このチャンネルは基本に帰るということで、カメラ、写真、アートなどを中心としたチャンネルとして再スタートをしたつもりでございました。その結果としてこれはちょっと違うぞということで登録を解除される方がたくさん出てきましたので、こう減っていくんですよ。減っていく、増えていく、こう波のような状態にありましたが、ここに来てほぼ固まったかなということで上昇する傾向が出てきました。そして3500人に達しました。さて昨日 ZFC のお話をさせていただきました。それで ZFC のベースになったカメラ、ニコン FM2 のカタログがどっかにあったはずだから探したんですよ。残念ながらなかったですね。捨ててましたね。 FM3A のカタログは出てきましたが、このニコンのロゴはもう車体になってますね。ニコンのカタログで好きなのはこういうところなんですよね。すごくメカニックでかっこいいんですよね。まあ残念ですけども処分してましたね。この部屋をリニューアルするときに膨大な量のカタログ、私何でも撮ってるんですよ。例えば学生時代にもらったカタログもまだありますよ。これはパイオニアのカセットデッキです。作曲をするにあたって1台のカセットデッキでは苦しいんです。どういうことかと言いますと、まずギターを録音して、さらにもうギターを重ねるとかっていうことをするためには、それを聞きながらミキサーを通して音を重ねてもう1台のデッキに落としてやる、つまり2台必要だったんですよ。で学生時代に、このカタログを見て1台購入して、もう1台が一番安い手のものを毎日ね電気屋さんに通ってると、向こうもねこの学生ちょっとかわいそうだなって思ったのかもしれませんね。それで、お店にある展示品かもしれないですけども、もう本当に格安で1台買うことができたというより譲ってくださいましたね。おまけにヘッドホンまでサービスしてくださいました。今ってそういうことないですけど、昔って何かその店員さんとのコミュニケーション、もう半年も通ってもう3日に1回ぐらい行っていろんな話をしてるとね、なんかそういうねサポートというか、今ではありえないようなことをねしてくださるんですよね。
ドルビーシステムの内蔵、テープレコーダーの欠点であるヒスノイズをね、ドルビーシステムによって持ち上げて落とすことによってノイズを低減するというね、ドルビー B、それからドルビー C というね、規格が作られましたよね。これはカセットでは必須だでした。でもね、メーカーによってその違うんですよ。だからパイオニアで録音してこのソニーのデッキで再生すると音がこもるとかね、まあ、いろんな問題がありました。互換性が非常に厳しいですね。そういう時代でしたね。見つけたのがこれですよ。私が愛した車、イスズピアッツァのカタログが出てきましたね。このデザインですよ、ニコン F3 と同じ方がデザインしてます。以前動画で紹介しました。このコックピット見てください。すごいですよね。宇宙船のような、当時はもうありえないデザインですよ。こんな感じですね。このデザインは今でも全然古さを感じないですね。素晴らしいっすよね。で、このピアッツァのカタログと一緒に挟まってたのがキヤノンのニュー F1。 これ私が購入したフラッグシップ機ですね。最初で最後のフラッグシップ機でございます。これを買ったカメラ屋さんで私はいろいろね、個展を開かせていただいたとか、前ね、そんなお話しましたが、あの頃ってすごいですよね。このフラグシップのニュー F1 を買ったら、こういうものをサービスしてくれるんですよ。すごく立派なもので、今でもね、使ってるんですけれども、サービスですよ。他にもいろんなものを、くれましたね。なんか昔はそういう意味ではありがたい時代でしたね。モナクロギャラリーについてご連絡させていただきます。現在1本目の動画は作ってアップロードしました。で、2本目は木曜日が金曜日には間違いなくアップロードさせていただきます。で、最後の動画はおそらく日曜日になると思います。慎重に今回は作っております。日曜日までには3本とも皆様方にお届けできると思います。もう少しお待ちください。このモナクロギャラリーなんですけども、予期せぬことに過去の1回目とか2回目の動画結構再生されてるんですよね。びっくりしました。改めて見ていただけるっていうのはすごくいいことですし、このギャラリーを通して多くの皆様方との交流や何より作品を学び合う機会になればと思っていましたので、大変嬉しく思っています。で、結果としては来年9月に開催する DF の展覧会、こちらの方につなげていきたいと思ってます。特に初心者の方やまだ撮影だとか作品作りに慣れていらっしゃらない方はここで勉強していただいて、ぜひ DF 友の会の展覧会の方に出品していただきたいと思っております。よろしくお願いします。 DF 友の会の展覧会なんですけれども、まあ、9月に開催ということで準備を進めていきますが、会場を予約するにあたってどうしても確認する必要があることがあります。参加者数です。参加者数によって会場が変わります。で、どのような方法で皆様方に参加
の希望を伺うのかということを考えたいと思います。この1ヶ月ぐらいちょっとお時間をいただいて、参加するかしないかの希望調査を取らせていただきます。展覧会には出品しないけれども交流会には出るぞとか、研修会があったらそれには参加したいという方もいらっしゃると思います。そのあたりのところは慎重に詰めていきたいなと思っておりますので、ちょっとお時間をいただきたいなと思います。とにかく会員数がですねたくさんいらっしゃいますので、その皆様方と連絡をどう取るのかということも含めてですね、少しお時間をいただければと思います。ただやる時期は決めました。来年の9月です。来年の9月には東京で開催しますので、よろしくお願いします。モナリザクロムの今後の運営についてお話をします。実際のところ3月に退職して、私の残りの人生はこのチャンネルと共にっていうふうに考えていたんですけれども、退職はしたものの仕事は引き続き半分ぐらいかなあります。そうなると仕事が優先ですよ。当然仕事が優先で、その次にこのチャンネルに、なりますので、当初計画していたようにはいきません。そして私自身も年を取ってきましたので、もう無茶はあまりできない年齢です。今日も病院の方に行ってきましたけれども、そういうことを考えるとですね、無理はしないで楽しみながら、とにかく長い間10年以上は続けたいと思ってますので、皆様方と出会えて本当に良かったなと思って感謝しております。今後ともよろしくお願いします。